今回はこのジャケットのオーダーを、素材違いで、こちらのラムですね、フランスラム、ちょっと厚手なんですけど、すごく着てくるとだんだんいい感じになってくる素材なんですけれども、それでお客様のサイズに合わせてパターンを作って、それでこれを作っていきますので、ご覧になってください。パターンを乗せて裁断していきます。はい、一応これ裁断全部し終わって、芯も貼り終わりました。これとか襟の芯、結構厚めの芯を使ってますね。でこれが本体ですね。ファスナーがつきます。で脇です。ポケットにも芯入ります。で後ろ身ごろですね。こっち裏側ですから全部。それにお袖とかですね、あとポケットとか、こういう細かいパーツがいっぱいつきます。さらに裏地、これで一着分です。右の裏地のポケットをつけますね。最後にファスナーがついて、貴重品が落ちないように右のポケットはファスナーつけたりしますね。でこれが両玉ポケットですね。これに内側からファスナーつけます。ファスナーがねついたので、あと縫い留めます。はい、こちらが、右胸になる方なんですけど、ファスナー付き、こちらが左胸になるのは両玉ではなく片玉です。これは左胸ポケットですね。内側です。
手の方のポケットサイドポケットね、襟つけて袖つけて出来上がりました。で裏地とあとはドッキングさせて、フロントファスナーつけていきますのでご覧になってください。はい、裏と表ドッキングさせましたんでね、これをまあドンテンって言いました。ひっくり返します。
はい、出来上がりました。そしてボディに着せてみます。ダブルオープンで逆回ですね。下からも上がります。仮縫いもして作ったのでサイズ的にはお客様にバッチリ合うと思います。フランスラムの、オイルシープ、ちょっと着るとだんだん良くなる、ちょっと肉厚ですがだんだん良くなります。末長く着れると思います。はい、出来上がりました。ファスナー下からも上からも上がる逆回ですね。エクセラ胸ポケットをつけて両方ポケット、こういうポケットの角角ですね、こういうところ切り込みを肩までギリギリ入れて作るのでね、真四角にこう作るのは結構難しいですけど、まあ一生懸命きれいにできるように頑張りました。裏地もお客様のお好みに合わせてつけました。襟も多分お客様がこう立てて着るというイメージなので、まあ、立てて着るように芯を少し固めのものを入れました。まあ、お客様の喜んでもらえるように頑張って作りました。革も上質のフランスのラムガーです。